こんばんは。はじめまして。私の名前はサイフラ・ナスルディン・アゼユと申します。サイフラと呼ばれています。今年は23歳です。インドネシアのチョプジャワのスラ県市に住んでいます。家族は6人います。両親と2人姉と妹と私です。趣味はサッカーをすることです。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。いつから日本語を勉強しますか？去年の5月から今まで8ヶ月くらい日本語を勉強しています。日本に行く目的は日本で働きながらたくさんお金貯金して日本の農業を学びたいです。例えばビニールハウスで野菜の栽培を学びたいです。そしてインドネシアに帰ったら田んぼを買って日本で学んだことを活かしてみたいです。仕事の経験がありますか？はい、あります。2021年の1月から2025年の4月まで米の工場で品質管理として働いたことがあります。農業の経験がありますか？はい、あります。8年前から今まで父の田んぼでよく手伝っています。米を植えるから収穫まで経験があります。なぜ日本語へ選びましたか？なぜ日本語を選びましたか？日本はインドネシアから一番近い先進国です。日本は農業の技術が進んでいて仕事も丁寧だと思います。また小さいから今までナルトをよく見ています。すごいアニメだと思います。だから日本語を選びました。私から以上です。失礼します。よろしくお願いします。